おはようおはよう。朝早いやろ。じむじ朝早いんやまったり焚き火や。朝から一人孤独に焚き火や。後ろすごいね、すごい薪だやけや。幸せ。毎朝焚き火や。いいなあ、ほんまに幸せや。コーヒー飲むわ暮らししていいな。至福のひとときや。至福。そうな、人生もうわずかや。好きなことして生きていくわ。贅沢はせませんけど、ほんな薪火だと当ててくれて、ドカーッとダンプに持ってきてくれて幸せ。ああ、もう当分薪には困れへんでね焚き火最高クラッシュしてコーヒー朝から飲むね。うまいねもうちゃんと動けに餌やったで。いいな。車100台1000台売れるよりこのひとときの方が幸せやな。ジョブズ会長も言っとったわ。アップルあそこまで大きくしたよりもな、死ぬ間際に会社でアップ走った子が走ったとな、いい仲間とな、何したか思い出すらしいな。死ぬ時はアップルあそこまで大きさって思い出すけど何兆円何億円稼ぐよりもこのひとときが幸せやね人生なんて成功するよりもこの至福の時間を1秒でも2秒でも獲得することが本当の人間繁盛の法則やな。いい仲間とおいしいご飯食べたり、魚釣りしたり、テニスしたり、山登ったりなあ。この薪見てえな、すごいやろ。どっかこんなん1年かかって燃やすの全部幸せ。ありがたいわなあ。感謝感謝。明日ついとるわこれ買って砂糖作ってくれこのごとくな。ええやろ、最高やで。これもすごいで。これ見て、この角度、この掘り方、この重み、ひよこを起こすな。これもうちのタックオリジナル、最高。また暇やったら遊びに来てください。バイバイ。